私のチャンネルへようこそ JBN1ビュー。誰でも歌える好きなジャニーズデビュー曲ランキング。嵐のエロシーやキンキキズのガラスの少年など日本のアイドルはデビューから何年経っても愛される印象的なデビュー曲を数多く生み出しています。そこで今回はみんなで歌えるジャニーズアイドルの好きなデビュー曲ランキングをご紹介します。誰もが一度は聴いたことのある楽曲を集めた結果をご覧ください。みんな歌えるジャニーズの好きなデビュー曲ランキング。第1位ガラスの少年キンキキズ、第2位エロシー嵐、第3位シンデレラガールキング&プリンス王道アイドルソング、3位はシンデレラガールキング&プリンス。小なり投票者のコメント大なり、直感的にヒットすると感じた曲、貴公子のような漫画の中から出てきたような衣装も良かったです。ジャニーズのキラキラ王道ソング。3位はキング&プリンスへのデビュー曲シンデレラガール、ドラマ花のチャレから花男ネクストシーズンからの主題歌でジャニーズの王道といえるキラキラソング。平野紫耀さんの甘いハスキーボイスでの歌い出しで一気に曲の世界に引き込まれた人も多いはず。プロモーションビデオでのメンバーの衣装はまるで王子様、ガラスの靴を持ちながら歌っているキング&プリンスを見ていると自分がシンデレラになったような気分になっちゃいますよね。国民的アイドルの鮮烈なデビュー曲。2位はエロシー嵐、小なり投票者のコメント大なり、リズムが良い、ラップが良い、ラップありフェイクありロックありバラードありな最高の曲、嵐にしか歌えない、ノリがいいし盛り上がるから。2位は嵐のデビュー曲エロシー。ジャニーズアイドルには珍しいラップから始まり、キャッチーで覚えやすいサビ、間奏でのダンスパート、さらに最後は5人の美しいハーモニーまで堪能できるという盛りだくさんな始め曲。数々の名曲ヒットソングを生み出している嵐ですが、デビューからすでに最高のグループだということがよくわかりますね。デビュー曲にして大ヒットソング、1位はガラスの少年キンキキズ。小なり投票者のコメント大なり、人気絶頂の17ケラ18歳のキンキキズに大人びた別れの歌は衝撃だった。40歳を過ぎた今でも違和感がない歌なのもすごい、聞くと青春時代を思い出すから、何年経っても色褪せない曲。1位に輝いたのはキンキキズのデビュー曲ガラスの少年でした。デビュー前から大人気だったキンキキズのミツルを辞してのデビュー曲は、作詞松本隆さんと作曲山下達郎という大御所によって制作され、大ヒットに。どこか懐かしさを感じさせるようなメロディーで、若い人から中高年まで多くの人から支持されました。当時は10代だったキンキキズのお二人も今では40代に。10代の頃とはまた違った大人なガラスの少年も素敵です。丸私のビデオを見てくれてありがとう。最新のビデオを受け取るために私のチャンネルを購読してください。最後まで読んでいただきありがとうございました。